今夜は私たちが暮らすこの宇宙の広さについてじっくりとお話ししていきたいと思います。夜空を見上げた時、無数の星々が輝いているのを見て、宇宙ってどれくらい広いんだろうと疑問に思ったことはありませんか？実は宇宙の広さは私たちの想像をはるかに超える、まさに途方もないスケールなのです。まず私たちが住んでいる地球から始めましょう。地球の直径は約 12,742km です。これだけでも十分に大きく感じますよね。日本列島の長さが約 3000km ですから、地球は日本列島を4つ以上並べたくらいの大きさということになります。しかし、宇宙のスケールで考えると、地球はほんの小さな点に過ぎません。地球の隣にある月までの距離は約38万 4400km です。これは地球を約30個並べた距離に相当します。人類が初めて月面に降り立ったアポロ11号は1969年にこの距離を約3日かけて旅しました。当時の最先端技術を使ってもこれだけの時間がかかったのです。では、太陽まではどうでしょうか？地球から太陽までの平均距離は約1億4960万 km で、これを一天文単位と呼んでいます。光の速さは秒速約30万 km ですが、その光でさえ太陽から地球まで届くのに約8分19秒かかります。つまり、私たちが今見ている太陽の光は8分以上前に太陽を出発した光なのです。太陽系には8つの惑星があります。水星、金星、地球、火星、木星、土星、天王星、海王星です。最も太陽に近い水星は太陽から約 0.39 天文単位、最も遠い海王星は約30天文単位の位置にあります。つまり、海王星は地球から太陽までの距離の30倍も離れたところを回っているのです。光の速さでも太陽から海王星まで約4時間かかります。しかし、太陽系はこれだけではありません。海王星の外側には、かつて惑星とされていた冥王星やその他の小さな天体が無数に存在する領域があります。これをカイパーベルトと呼びます。さらにその外側にはオールトの雲と呼ばれる水星の故郷とされる領域が広がっています。オールトの雲は太陽から約1万天文単位から10万天文単位の距離にあると考えられており、ここまで来ると光の速さでも到達するのに約 1.6 年かかります。このオールトの雲の外縁が太陽系の境界と考えられています。つまり太陽系の直径は約2光年ということになります。1光年とは光が1年間に進む距離のことで約9兆4600億 km です。想像もつかない距離ですよね。では、太陽系の外、つまり他の恒星まではどれくらいの距離があるのでしょうか。太陽に最も近い恒星は、ケンタウルス座アルファシェッケイのプロキシマ・ケンタウリで、太陽から約 4.24 光年離れています。現在の宇宙探査機の速度では、この距離を移動するのに数万年かかってしまいます。人類が作った最も速い探査機であるボイジャー1号でさえ、プロキシマ・ケンタウリに到達するには約7万年かかると計算されています。夜空に輝く星々はすべて太陽と同じような構成です。私たちの目に見える星のほとんどは数光年から数千光年離れた場所にあります。例えば、夏の大三角を形作る3つの明るい星、ベガ、アルタイル、デネブは、それぞれ地球から約25光年、17光年、1400光年離れています。
つまりデネブから地球に届く光は1400年前に出発した光なのです。今私たちが見ているデネブの姿は、日本では飛鳥時代の頃の姿ということになります。これらの星々は天の川銀河という巨大な星の集団に属しています。天の川銀河は約2000億個から4000億個の恒星を含む渦巻き銀河で、直径は約10万光年あります。私たちの太陽系は銀河の中心から約2万6000光年離れた銀河の円盤部分に位置しています。天の川銀河の中心には超大質量ブラックホールがあることが分かっています。このブラックホールの質量は太陽の約400万倍もあり、いて座 A と呼ばれています。銀河の中心部は非常に密集しており、恒星同士の距離も外縁部に比べてずっと近くなっています。天の川銀河は静止しているわけではありません。銀河全体が回転しており、太陽系は銀河の中心の周りを約2億2500万年かけて一周しています。つまり、恐竜が地球上を歩いていた時代、太陽系は銀河の中で全く違う場所にあったということです。さて、宇宙には天の川銀河だけがあるわけではありません。宇宙には無数の銀河が存在しています。天の川銀河に最も近い大きな銀河はアンドロメダ銀河です。アンドロメダ銀河は地球から約250万光年離れており、直径は約22万光年と天の川銀河よりも大きな銀河です。約1兆個の恒星を含んでいると推定されています。天の川銀河とアンドロメダ銀河は実は互いに引き合っていて、約45億年後には衝突すると予測されています。とはいえ、恒星同士の距離は非常に離れているため、恒星同士が実際にぶつかる可能性は極めて低く、2つの銀河はゆっくりと融合して、より大きな楕円銀河になると考えられています。天の川銀河の周辺には、大小マゼラン雲という2つの小さな銀河があります。これらは天の川銀河の衛星銀河で、それぞれ約16万光年と20万光年離れています。南半球からは肉眼でも見ることができます。これらの銀河もいずれは天の川銀河に吸収されると考えられています。天の川銀河、アンドロメダ銀河、マゼラン雲などの銀河は極部銀河群と呼ばれる銀河の集団を形成しています。極部銀河群には約80個の銀河が含まれており、直径は約1000万光年です。これでも十分に広大ですが、宇宙のスケールから見れば、まだまだ小さな領域なのです。極部銀河群はさらに大きな構造である乙女座超銀河団の一部です。乙女座超銀河団は約100個の銀河群や銀河団を含み、直径は約1億1000万光年あります。その中心には乙女座銀河団という巨大な銀河の集団があり、約2000個の銀河を含んでいます。2014年には天文学者たちが私たちの銀河がより大きな超銀河団の一部であることを発見しました。これをラニアケア超銀河団と呼びます。ラニアケアとはハワイ語で計り知れない天空という意味です。ラニアケア超銀河団には約10万個の銀河が含まれ、直径は約5億2000万光年に及びます。質量は太陽の約10強個分、つまり10の17乗倍という想像を絶する規模です。しかし、宇宙はさらに広大です。観測可能な宇宙には、推定で約2兆個の銀河が存在すると考えられています。これらの銀河は、宇宙の大規模構造と呼ばれるパターンで分布しています。銀河は均等に散らばっているのではなく、フ
フィラメントと呼ばれる糸のような構造やシートのような構造を形成し、その間には銀河がほとんど存在しないボイドと呼ばれる空洞が広がっています。この大規模構造はまるでスポンジやクモの巣のような形をしています。最大のフィラメント構造の一つであるスローン・グレートウォールは約13億7000万光年の長さがあります。また、最大のボイドの一つであるボーテス・ボイドは直径約3億3000万光年もあり、その中には通常の領域に比べて銀河がほとんど存在しません。では、観測可能な宇宙全体の大きさはどれくらいなのでしょうか。宇宙は約138億年前にビッグバンによって誕生したと考えられています。光の速さは有限なので、私たちが観測できる宇宙の範囲には限界があります。138億年の間に光が届く範囲しか見ることができないのです。しかし、話はそう単純ではありません。宇宙は膨張しているため、光が私たちに届くまでの間に、その光を発した天体はさらに遠くへ移動しています。この効果を考慮すると、観測可能な宇宙の半径は約465億光年、直径は約930億光年と計算されます。つまり、私たちが理論上観測できる宇宙の範囲は直径約930億光年の球体ということになります。この観測可能な宇宙の体積を計算すると、約 4×10 の80乗立方メートルという想像を絶する数字になります。この広大な空間に約2兆個の銀河が散らばっているのです。各銀河には平均して数千億個の恒星があると考えられていますから、観測可能な宇宙全体には少なくとも10の23乗個、つまり1000万個以上の恒星が存在することになります。これは地球上のすべての砂粒の数よりもはるかに多い数です。さて、ここで重要な点があります。観測可能な宇宙の直径が約930億光年だからといって宇宙全体がその大きさだというわけではありません。観測可能な宇宙とはあくまで私たちが原理的に観測できる範囲のことです。その外側にも宇宙は続いていると考えられています。実際、最新の観測データから宇宙は空間的にほぼ平坦であることが分かっています。これは宇宙全体が観測可能な宇宙よりもはるかに大きい可能性を示唆しています。一部の理論では宇宙全体の大きさは観測可能な宇宙の少なくとも250倍以上あるかもしれないと提案されています。また、宇宙は無限に広がっている可能性もあります。宇宙の膨張についてもう少し詳しく見てみましょう。1920年代、天文学者エドウィン・ハッブルは遠くの銀河ほど速い速度で私たちから遠ざかっていることを発見しました。これは宇宙が膨張している証拠です。宇宙の膨張は風船を膨らませるようなイメージで理解できます。風船の表面に描かれた点は風船が膨らむにつれて互いに離れていきますが、それぞれの点自体が動いているわけではなく、空間そのものが広がっているのです。宇宙の膨張速度はハッブル定数と呼ばれる値で表されます。最新の観測によると、この値は約 70km 毎秒毎メガパーセクです。これは100万パーセク、約326万光年離れた銀河が毎秒約 70km の速度で私たちから遠ざかっていることを意味します。距離が2倍になれば遠ざかる速度も2倍になります。この膨張速度から計算すると、約140億光年以上離れた天体は
光の速さよりも速く、私たちから遠ざかっていることになります。光の速さよりも速く移動するのは、相対性理論に反するのではないかと思われるかもしれませんが、これは空間自体が膨張しているためであり、相対性理論に矛盾するものではありません。相対性理論が制限しているのは、空間の中を光の速さよりも速く移動することであって、空間自体の膨張速度には制限がないのです。さらに驚くべきことに、宇宙の膨張は加速していることが分かっています。1990年代の超新星の観測から、宇宙の膨張速度は時間とともに遅くなるのではなく、逆に速くなっていることが明らかになりました。この発見により、観測を行った天文学者たちは、2011年にノーベル物理学賞を受賞しました。この加速膨張の原因は、ダークエネルギーと呼ばれる謎のエネルギーだと考えられています。ダークエネルギーは宇宙全体に満ちており、空間を引き離す性質を持っています。現在の観測によると、宇宙の全エネルギーのうち約 68% がダークエネルギー、約 27% がダークマターと呼ばれる目に見えない物質、そして私たちが知っている通常の物質はわずか約 5% に過ぎません。つまり宇宙の約 95% はまだ正体が分かっていない暗黒の成分で占められているのです。宇宙の加速膨張が続くと、将来遠くの銀河は観測できなくなってしまいます。膨張速度が光の速さを超えてしまうと、その銀河からの光は永遠に私たちに届かなくなるからです。約1500億年後には、極部銀河群以外のすべての銀河が観測できなくなると計算されています。その時代の天文学者たちは、宇宙には自分たちの銀河しか存在しないと考えるかもしれません。宇宙の年齢は約138億年ですが、この年齢はどのようにして求められたのでしょうか。主な方法の一つは、宇宙マイクロ波背景放射の観測です。宇宙マイクロ波背景放射とは、ビッグバンから約38万年後に宇宙全体を満たした光の名残で、現在は電波として観測されます。この放射のパターンを詳しく調べることで、宇宙の年齢や組成、膨張速度などを正確に知ることができます。2013年に打ち上げられたプランク宇宙望遠鏡による観測から、宇宙の年齢は138億200万年、プラスマイナス2100万年と非常に高い精度で求められました。これは最も古い恒星の年齢とも一致しており、私たちの宇宙理解が正しいことを裏付けています。宇宙の広さを実感するために、いくつかの比較をしてみましょう。もし太陽系を1センチメートルの大きさに縮小したとすると、最も近い恒星であるプロキシマ・ケンタウリまでの距離は約27センチメートルになります。天の川銀河の直径は約 2.1km、アンドロメダ銀河までの距離は約 53km です。そして観測可能な宇宙の直径は約 19,700km。つまり地球の直径の約 1.5 倍に相当します。別の視点から見てみましょう。もし地球を 1mm の砂粒だとすると、太陽までの距離は約 11.7 メートル、海王星までの距離は約352メートルになります。最も近い恒星までの距離は約 3020km、東京からグアムくらいの距離です。天の川銀河の直径は約7億1500万 km、つまり地球から太陽までの距離の約 4.8 倍になります。そして観測可能な宇宙の直径は
約6650億 km、地球から太陽までの距離の約4400倍です。このようなスケールの違いを理解するのは非常に困難です。人間の脳は日常生活で扱う距離やサイズに適応して進化してきたため、宇宙の広大さを直感的に理解することはほとんど不可能なのです。しかし、だからこそ宇宙は私たちを魅了し続けるのかもしれません。宇宙の広さを測定する技術も進歩し続けています。19世紀には天文学者たちは視差法という方法で近くの恒星までの距離を測定し始めました。視差法とは地球が太陽の周りを公転する間に恒星が背景の星に対して動いて見える角度を測定する方法です。しかし、この方法で測定できるのは比較的近い恒星だけでした。20世紀に入ると、ケフェード変更星という周期的に明るさが変わる星を使ってより遠い距離を測定できるようになりました。ケフェード変更星は変更周期と本当の明るさに関係があることが知られており、変更周期を測定すれば本当の明るさがわかります。見かけの明るさと本当の明るさの違いから距離を計算できるのです。さらに遠い距離を測定するには LA 型超新星という特殊な超新星爆発が使われます。LA 型超新星はどれも非常に明るく、しかも本当の明るさがほぼ同じであることが分かっています。これを標準光源として使うことで、数十億光年以上離れた銀河までの距離を測定できるようになりました。21世紀に入ってからは、宇宙マイクロ波、背景放射の観測や銀河の分布パターンの解析など、さらに高度な方法が開発されています。また、重力レンズ効果という重力によって光が曲がる現象を利用した距離測定も行われています。これらの方法を組み合わせることで、宇宙の距離のはしごとも呼ばれる近距離から遠距離まで一貫した距離測定の体系が構築されてきました。宇宙の観測技術も飛躍的に進歩しています。1990年に打ち上げられたハッブル宇宙望遠鏡は大気の影響を受けない宇宙空間から鮮明な画像を撮影し、宇宙の理解を大きく前進させました。ハッブル宇宙望遠鏡が撮影したディープフィールドと呼ばれる画像は、夜空のごく小さな領域を長時間露光したもので、その中に数千個もの銀河が映っています。この画像は宇宙のどの方向を見ても無数の銀河が存在することを示しており、宇宙の広大さを実感させてくれます。2021年12月に打ち上げられたジェームズ・ウェッブ宇宙望遠鏡はハッブル宇宙望遠鏡の後継機としてさらに遠くの宇宙を観測しています。赤外線で観測するこの望遠鏡は宇宙初期に誕生した最初の銀河や恒星を観測することができます。ビッグバンから数億年後の宇宙の姿を捉えることで、宇宙がどのように進化してきたかを理解する手がかりを得ることができるのです。地上からの観測も進歩しています。チリのアタカマ砂漠にあるアルマ望遠鏡は、66台の電波望遠鏡を組み合わせた世界最大級の電波望遠鏡アレイで、銀河や惑星の誕生現場を詳しく観測しています。また、ハワイのマウナケア山にある日本のスバル望遠鏡は、地球の直径が 8.2 メートルもある大型光学望遠鏡で、遠方の銀河や系外惑星の研究に貢献しています。今後もさらに大型の望遠鏡が建設される予定です。チリで建設中の超大型望遠鏡 ELT は、アルジ鏡の直径が39メートルもあり、完成すれば世界最大の光学望遠鏡となります。また、
次世代の宇宙望遠鏡の計画も進められています。これらの望遠鏡により、さらに遠くの宇宙、さらに初期の宇宙の姿が明らかになっていくでしょう。宇宙の広さを考えるとき、もう一つ興味深い問題があります。それは、宇宙に私たち以外の知的生命体が存在するかどうかという問題です。観測可能な宇宙には約2兆個の銀河があり、各銀河には数千億個の恒星があります。そして最近の観測から恒星の多くは惑星を持っていることが分かってきました。計算上、観測可能な宇宙には10の24乗個、つまり1000が以外個もの惑星が存在する可能性があります。このうち生命が存在できる条件を持つ惑星、いわゆるハビタブルゾーンにある地球型惑星も膨大な数存在すると考えられています。天の川銀河だけでも数百億個の地球型惑星がハビタブルゾーンにあると推定されています。これだけ多くの惑星があれば、地球以外にも生命が誕生した惑星がある可能性は十分にあるように思えます。しかし、現在までのところ、地球外知的生命体の確実な証拠は見つかっていません。これは、フェルミのパラドックスと呼ばれる謎です。宇宙が広大で、惑星が無数にあるのなら、なぜ私たちは地球外知的生命体に出会わないのでしょうか。この問いに対する答えは、まだ分かっていませんが、いくつかの可能性が提案されています。一つの可能性は、知的生命体が誕生する確率が極めて低いというものです。生命の誕生そのものが奇跡的な出来事で、さらに知的生命体まで進化するには、さらに多くの偶然が必要なのかもしれません。別の可能性は、知的生命体は誕生しても長く存続できないというものです。技術文明は自己破壊や環境破壊などにより宇宙の歴史から見れば一瞬で消滅してしまうのかもしれません。また、宇宙が広すぎることそのものが接触を困難にしているという考え方もあります。最も近い恒星まで4光年以上あり、高速に近い速度で移動できない限り、恒星間の移動は非常に困難です。仮に他の知的生命体が存在したとしても、宇宙の広さゆえに互いに気づくことができないのかもしれません。宇宙の広さは時間的な広がりとも関連しています。宇宙の年齢は約138億年ですが、この時間スケールも想像を絶するものです。人類の文明の歴史は約1万年程度に過ぎません。宇宙の年齢を1年に例えると、人類の文明は12月31日の午後11時59分に始まったようなものです。地球の年齢は約45億6千万年で、宇宙の年齢の約3分の1です。地球が誕生してから最初の約10億年は生命が存在できないような過酷な環境でした。最初の生命が誕生したのは約38億年前と考えられています。しかし、そこから複雑な多細胞生物が登場するまでには、さらに約30億年かかりました。恐竜が地球を支配していたのは約2億3000万年前から6600万年前までです。現生人類の祖先が登場したのは約30万年前。農耕が始まったのは約1万年前。産業革命が起こったのはわずか約250年前です。そして私たちが宇宙の広さを科学的に理解し始めたのはこの100年ほどのことなのです。宇宙の未来はどうなるのでしょうか。現在の観測と理論から宇宙は永遠に膨張し続けると考えられています。ダークエネルギーが宇宙の膨張を加速させ続ける限り、銀河は互いに遠ざかり続けます。約1500億年後には、
極部銀河群以外のすべての銀河が観測不可能になります。約100兆年後にはすべての恒星が燃え尽き、宇宙は暗闇に包まれます。さらに遠い未来、10の100兆年後にはブラックホールさえも蒸発してしまうと予測されています。しかし、これはあくまで現在の理解に基づく予測です。宇宙にはまだまだ謎が多く、私たちの理解が変わる可能性は十分にあります。ダークエネルギーやダークマターの正体が解明されれば、宇宙の未来像も変わるかもしれません。また、私たちがまだ知らない物理法則が存在する可能性もあります。宇宙の広さを考えることは、同時に私たち自身の存在について考えることでもあります。宇宙の広大さに比べれば、地球は無限に小さな点に過ぎません。そして、その小さな惑星の上で、私たち人類は暮らしています。この視点は、私たちを謙虚にさせると同時に、地球という惑星の貴重さを実感させてくれます。ここからは、愛と癒しのソルフェジオ周波数をお聞きになりながら、どうぞリラックスしてお休みください。また、よろしければ、ハイプで応援お願いします。